奈良県山辺の道、二条山がよく見える休憩所で、地元のご婦人にお話をお聞きしたインタビューです。とびきり仲良しのお二人です。ここから二条山も見えるんですか？あそこにいてあれ二条山ですよ。あれ下かすんどるけど。あれが。あの山。この辺のお住まいの方ですね。そうですね。本じゃまあそこやけど。ここ遊びに来てる。ちょっと。なるほど。しかし最近暖かくなって作物はあんまり変わらんですか？作物早いね。ちょっと早くなって。虫多いそん代わり。あ、そうですか。いつまでも。かまんとこないみかん食べて。もうね、道中ね、みかんいっぱい売っててね。あ、みかんだらけ。100円でいろいろ買えたんやけど。いやみんな綺麗なみかんけど。そう、いや。うちらもう家であんばい売るのとちゃうから。そう。消毒なしやから。うちらもそうよ。姉がみかんやってて、それこんまいみかんばっかりくれるんやけど、それが美味しい。小さいの美味しいって言われる。大きいやつはあかんな。甘いこともないし、酸いこともない水臭いみかんあるから、小さいのほど美味しいわ。小さいやつ美味しいわ。なるほど。ほな包丁やなんは向からへんし。いや私もね柿とねみかんはたくさん買い。ありますか？リュックにいっぱい入れてる。まあ朝1時間ぐらいここへ座って毎日。1時間ほどもうな。ここよけ通らはるから。ああ、いろんな人と。一元さんとでもな。別に大した話はせえへんけど、一元さんとの話やから知れてますわ。そこの浅い。しかしまあ。こんにちはとか言って、そうですわ。どっからお見えって言って。そう。方々からな。方々からお見えですもんね。遠いところから。泊まってきまして言うてきた。東京から来てますねとかね。多いですもんね。そう。まあそういうのちょっと。連休の時やったらもうすぐ人途切れへんほど取ってはったなここ。そうでしょうな。こ橋墓古墳かなんであれ。はい。あそこ説明会ありました巻き向き遺跡。巻き向くの。あれの時はもうあっからこっち流れてきてはったな。なるほど。あこだけで帰らんと来たついでやからここ山の道歩いてな。なるほど。裏歩いてありましたわ。それで100円のたくさん出てるんですね。方々に売れるからまあまあ。までからもう100円はいっぱい出てました。もうこれからもうみかんやな、そんないっぱい。野菜でもね。でも白菜とか大根は重たいから嫌わんねん。それであるから。まあほうれん草とかネギぐらいやったらやけどね。ブロッコリーとかね。なるほど。どないの国産や言うて。どうもありがとうございました。お元気で。はい、どうも失礼します。どうもありがとうございます。